はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワプロサクセススペシャル、今回はなぎさちゃんデビューガチャを引いていきたいと思います。もうすでにね、フレンドの方からなぎさちゃんをお借りして野手と投手両方使ってみましたけれども、金徳がねやっぱり2つ取れるっていうのがかなり強いですね。でスタッフキャラではあるんですけれども、エピローグ経験点も普通にくれて、途中の経験点も悪くないので、練習にね来ないっていうのを差し引いたとしても、なぎさちゃんかなり強いと思います。でそれを考えるとね、もうちょっと加藤先生をねどうにかしてもらいたいんですよねそのミニ大丈夫博士のその基礎能力アッププラス金徳が取れるっていうような状況でも別にいいと思うんですけどね。加藤先生どうですかね今のところ、そのミニ大丈夫博士的なイベントか金徳かはどちらかなんですけど、これ両方起こしてもね別にいいじゃんっていう気はしますけれども、で今回は一応30連から50連のところがバナー SR 確定してて、50連までは引いていこうと思います。でバナーキャラの中では、あとココロちゃんをね持ってないので、ココロちゃんが出てくれても嬉しいかなというところです。で、タンガチャは例によって最初引いていきましょう。ポイ。最近タンガチャはねめちゃ普通なんで、これは R っぽいね。お PR ココロちゃんだ。じゃあ、10連に行きます。ここはね PR の渚ちゃんが1枚おまけでついてくるんで、全部で11枚手に入るっていうことでいいんだよね。あれで SR 確定してたっけ、ちょっとわかんない。確定してるっぽいね。うん、なんか最初に出てきてるからね。確定枠の1枚のみ。小平くんか。小平くんね、プラゴだからね、あんまりもう揃える気にはならないんだよな。あ、虹谷の R が出た。あ、おまけね、おまけ。で、20連目は ?20 連目も SR が1枚確定か。常設キャラがね、なんかこう、ちょいちょい邪魔してくるよね。どうしても1枚しか普通に出ないし。大声くんか。大声くんも悪くはないけどね、揃ってくるとそうそう使わないんだよね、という感じです。なんか10連20連はそんなにっていう感じだな。じゃあ30連に行きましょう。ここからバナーキャラが1枚ずつ確定してます。で今回は出現率アップは、60連目以降にならないとないですね。確定してるときはね基本的に虹が出た。でキランがないんでしょどうせ。ほら、いつものパターンよ、いつものパターン。でバナーキャラは、おお取れた。よしよしよし、オッケーオッケーオッケー。かといってねフレンド枠に設定してもね、あ、マネちゃんだ。マネちゃんはまだプラゴになってないはず。なってたかな、なってないよね。もうなんか誰がいくつだったのか。マネちゃんも頻繁に使うキャラじゃないんで、ちょっとわかんない。じゃあ40連目、50連目も普通にやってきます。あと何枚入ってるかだけよ。1枚。加藤先生。加藤先生4だった気がするな。これで5に持っていけるか。だからっていう感じはするんだけど、 PR の京子ちゃんはあれか、初か。あ、で PR ニューって書いてあるけどさ、さっきのプレゼントはさカウントされないんだ。まだあのボックスの中に入ってないからかな。あ、ボックス埋めてくんの忘れた、そういえば。めんどくさいな。まあいいや。じゃあ最後50連ですね、やりましょう。やっぱりその出現率アップしてないとちょっとなかなか出ないよね。あー、2枚目来た。よし、京子さん。あとは渚さん PR が3枚か。どこまで解放できるかだよね。渚ちゃんの PR はちょっと重ねないでおいてやっていきたいなっていうのもあるんだよね。一応ちょっとだけ
ケボックスを覗いてみます。まあ一応ね大した枚数はないですけど、こんな感じになってます。まあ渚ちゃんの SR は普通にくっつけちゃうとして、PR だね、 PR が3枚あって、これを全部重ねるかって言われたらなんとなく母体として取っておきたいんだよね。で R がね5枚なんで、あと1枚あれば一応プラゴが作れ出せることは、できるんですけれども、大丈夫博士の R を突っ込むかどうかっていうところ。やっぱ渚ちゃんね、解放すればするほどまた強くなるからね。37でイベントボーナス 60% でしょ、で40で回復 60% で、やっぱ45の試合経験点ボーナス15っていうのがでかいよね。結構悩むんですけれども、まずは普通に SR くっつけちゃいましょう。ほい、まあ PR のね大丈夫博士ともどうするかっていうのがあるんですけど、やっぱりね控えてる佐伯さんのためにも取っておきたいっていうのもあるけど、まあただ渚ちゃんはやっぱりな強いからなっていうちょっと今、葛藤です。で、加藤先生の方ですね、さらここにあってプラゴは絶対作れるんですけれども、ちょっと PR で解放しちゃおっか。ここはなのでまず PR から R を使おう。どこ行った加藤先生、あいたいたいた、これでいいや。でここの R プラス1、これをこっちに突っ込んで一応消耗しましょう、うん、解放しなかったね。解放しなかったってことは次解放する可能性があるどういう計算だっていうとこだけど、1個ずついきましょう。1個ずつ、ほい、あ上がった。でこれでプラゴが作り出せたんで、ちょっとボックスがねやっぱり最近圧迫されてるんで、 PR はもういいや、普通の方に突っ込んじゃいましょう。これ2つ両方突っ込みます。ほい、解放しない、まあいいや、プラゴができたんで、まあそんな感じで、あと加藤京子ちゃんは PR がそもそも、1個しかないので、ここもいいや、この2つ突っ込んじゃおう。ほい、2上がった。その2個解放したのか PR プラゴで2解放したのか、それはわからない、それはわからないけど、まあ最低限のことはやってくれたね。1だとちょっと悲しかったよね。で、あとこれも解放できるか。加藤京子ちゃん自前で全然使ったことないな。じゃあこれはちょっとこっちに、突っ込んで PR は一応取っておきます。まあ今回やるのはこれくらいかな。ちょっと渚ちゃん溜まってますけど、このまま溜めておきます。まあそんな感じでね、一応渚ちゃんの SR 自体は手に入れることができましたので、また復刻した時にちょいちょい引いていきたいと思います。そんなわけで今回はこれで終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、 Twitter のフォローしていただければ幸いです。